SBS ラジオラジオイーストラジオイースト。イースト推しの時間。時刻は11時17分になりました。 SBS ラジオラジオイースト、久保紗里奈がお送りしています。ここからはイースト推しの時間。週替わりで私久保紗里奈やゲストの方々が皆さんに発信したい石推しな推し情報をお送りしていきます。今日は月に一度、私の大好きな仏像の世界を皆さんにもっと知っていただく、ナムナム仏像講座のコーナーです。教えていただくのは伊豆下田にあります近代絵画、そして仏像のコレクションで有名な上原美術館の主任学芸員、田島誠さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。やったー、久しぶりですね。お久しぶりです。はい、よろしくお願いします。今上原美術館の仏教館では9月25日まで金銀墨色という、はい、特別展が開催中ですね。そうなんですよ。あの古いお経をたくさん展示してるんですけれども、はい、古い仏像もたくさん出てるので一緒に見ていただきたいなと思います。はい、はい、いや先生、今先生はあの、はい、秋に、はい、秋のね、秋から始まる特別展の準備もお忙しい、はい、ということで。そうなんですよ。昨日までね、仏像運んでましてね、あの、輸送車に乗ってあちこち飛び回っておりました。秋ね、仏像展が始まるということで、はい、そうですね、とっても楽しみにしています、はい、またその様子なんかもね、ぜひお話できたらと思います。はい、で前回は人々を悪や、災難、災厄、あ、そうですね、から守る戦う仏様妙について教えていただきました。今日はですね、仏像を4種類に分けた際の一番最後、天部についてね、はい、教えていただきます。はい、いやー、来ました、天部。そうですね、お好きですよね。私一番好きなんですよ。でも皆さんによく知られているところだと、はい、アシュラとか、はい、仁王像とか、はい、毘沙門天とか、そうですよね、一番こう個性的な仏様が多いような気がします。はい、そうなんですよ。あの天部ってちょっと変わっていて、はい、もともと仏教の神仏様じゃないんです。仏教以外の宗教とかいろんなところで信仰されてた神様が仏教に取り入れられたものが天部なんです。ほうほうほう、はい。で、あと仏教ではですね、それをどういうふうに取り入れたかっていうと、はい、他の宗教の神様を仏教を守る守り神というふうに位置づけて取り入れていった。もともと出身がいろいろなので、いろんなですね、仏さんがいるんです。へえ、あの、じゃあもういろんなその仏教以外の神様もこう仏様にこう取り入れて広がっていったっていう、はいはい、そうなんです。もともと仏教も2000数百年前はですね、あの生まれたばかりの小さな宗教ですね。だから、そうした中でですね、信者がいない状態からスタートしておりますので、そういうですね、信者を獲得するという、そういう神様を取り込むことでね、そういう意味がありました。あ、そうなんですね。はい、でこの天部っていうのは、その一番その人間に近いというか、はい、そういう存在っていうのは知ってるんですけれども、はい、なんかこう寿命とかある？あ、そうなんです。いや、実はね、そうでしてね、仏教では全ての生けとし生けるものは輪廻転生するというふうに考えています。で、死んでしまえば六道と呼ばれる6つのどれかに生まれ変わる。地獄から始まって、6つあるわけですけれども、一番上、人間の上が天界でしてね、はい、天部っていうのはこの天界の生き物なんです。ほうほうほう、はい、じゃあ天界というところにいるから天部、はい、そうなんです。なんですか。はい、寿命がありましてね、はい、例えばですね、四天王はだいたい900万年ぐらいが寿命ということになります。お、900万年、はい、想像もできない。そうですね、あの実は計算式がありましてね、天部の寿命、あ、四天王にとっては人間の50年が1日に当たります。はい、それで計算して、500歳まで生きることができる。じゃあ1日50年経っちゃう
そうですね、50年間1日がある。50年間1日があるそうっていうことですね。それが四天王の1日なんです。長いで、300×365×500 なんですが、ちょっとね、端数を引いて360日で計算するんです。だから50年 ×360日×500年でだいたい900万年ぐらいってことになります。すっごい、途方もない数ですね。そうですね。でももっと上になると、はい、それこそ数えきれないぐらいの、例えば梵天さんとかは、はいはい、もう我々の、まあ、いわゆる無量大数の寿命があるわけですよ。はい、でもそんなにたくさんあってもやっぱその寿命っていう設定があるんですよね。はい、そうなんです。そして面白いな。死ぬんです。死ぬんですか。はい、で天部は亡くなったら輪廻転生するんです。はい、仏様なのに。だから神なんですよ。神だからか。仏じゃないんです。そういうことか。だから生前悪いことをしてれば地獄に落ちるかもしれないです。天も地獄に落ちる。はい、というか地獄に落ちることが多いというふうに言われています。そうだったんだ。はい、だから意識の高い天部は人間と同じように自分が死んだらどこに生まれるか分かんない、だからちゃんとしようってことで仏法を守るわけです。本当に我々と近い存在ですね。そう考えると。そうですね。はい、で天部っていろんな種類があって、はい、でやっぱりそのイケメン仏像とか、はい、こう美人な仏像って言われるのって大体天部だと思うんですけど、はい、そうですね。はい、私も天部大好きで、はい、有名なのはあの興福寺の阿修羅、はい、当時のあと太釈天、あの、はい、白像に乗っている王子様みたいな姿の太釈天、ね、はい、一番のイケメンっていう呼び声が高いですね。ちょっと中性的でかっこいいんですよね。はい、それとあの私が一番好きな、はい、願成就院の毘沙門天像、はい、こちらも天ですね。はい、どうです、どこら辺がかっこいいです。やっぱりそのムッキムキな体と、はいはい、あと装飾が多いところが劇っていう、うんうん、ものを持って、ね、槍みたいなものを持っていたりとか、ね、はい、こうダイナミックですね、風に煽られたみたいな感じの、はい、渋いところ、ね、衣の流れとかが好きです。はい、そうですね。あれね、大きさね、140センチくらいしかないんですよ。で曲げ言ってますから、はい、身長130センチちょっとです。そうなんですか。うん、あの久保さんよりはるかにちっちゃいんですけど大きく見えますよね。すごい、はい、存在感ありますよね。はい、でこうした毘沙門天とかっていうのも、はい、天で、はい、いろんなこの天部の具体例とかっていうのがあるんですよね。はい、そうですね。うん、あの天っていうのはですね、大体あの何とか天ってつくんです。はい、太釈天、梵天、自在天、四天王、伊達天、弁財天、吉祥天、こういうふうに天ってついたら、まあ、吉天だと思っていただければいいと思います。じゃあ皆さんがよく知ってるね、あの七福神とかも弁財天とか、はい、まあ、一応そうですね、あの中に天が含まれて、はい、ということになります。はい、ほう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 、ね、中に四天王とかね、四天王、そうですね、四天王かっこいいですよね。はい、こう東西南北を守ってくれる神様 で、その中に毘沙門天も、そうなんです、そうなんです。四天王に入ってる時は多聞天っていう名前で呼ぶんですが、そんな仏様他にいないですよね。まあ、そうですね、別名で呼ばれるんですよね。そうなんです。毘沙門天さんは四天王のリーダーです。リーダーなんですか。はい、そうなんです。肌の色は青くてですね、はい、北を担当してます。おうおうおう、甲冑で身を固めていて、はい、左手に塔を持ってて、はい、あ、右手ですね、塔を持ってる、はい、で左手に突き出す武器を持ってる、こういう姿になってますね。はい、いやー、かっこいいんですよね。うん、やっぱこういった毘沙門天とか四天王も含めて天っていうのは、はい、この造形とかって自由なんですか。一応ね、決まりがあるんですけれども、あ、はい、あのこの仏さんはこういう決まりというふうになってて、毘沙門天はその塔を持つなんていうのは大きな決まりなので、あの甲冑つけてて塔を持ってたら、あ、毘沙門天だっていうふうに分かるわけです。わかりやすいですね。そうですね。で足元は邪気を、そうです、踏んで鬼を、ね、踏んで、悪いやつの象徴ですね。いや、皆さんもね、はい、ぜひ今度お寺とか行かれた際には、はい、この四天王を探してほしいなって思います。そうですね。その中からね、あ、これが毘沙門天だっていうね、はい、のが絶対見つかると思うんで、よかったら見つけてみてください。 そうですね。そしてね、上原美術館さんにも今、はい、あの金銀墨色の方で、はい、あの二点像が、そうなんですよ、可愛らしい二点像が展示されてますよね。はい、そうですね。サリーナさんその前でポーズ撮って写真撮られてましたけれども、はい、ツイッターとかにアップされてるんで、皆さんよかったら見てください。はい、ぜひご覧になってください。ぜひ行ってみてください。はい、
いや今日も勉強になりました。このコーナーでは仏像を楽しむポイントを紹介していきますので、ぜひ仏像に会いに行ってください。またこのコーナーのホームページもあります。ラジオイーストのホームページの一番下にあるナムナム仏像講座をクリックしてください。どんなお話だったのか振り返って聞くこともできます。今日も上原美術館主任学芸員田島誠先生に教えていただきました。田島さん、今日もありがとうございました。 ありがとうございます。イースト推しの時間、ナムナム仏像講座でした。